よいしょ。この指のこっちが手術したんですが、こっちが手術、こっちが、いえ、こっちが、はいはい、こっちがを手術して、はい、この指だけ短くなってます。正座をすると右膝が辛い。で、痛みはこちら側じゃなくて、痛みはこちら側の方に、ここに痛みがあります。足首から先を出して椅子に座るとそんなに膝は痛くありません。痛みを教えてください。どんなんですか、さっきと。あの足の裏の方がちょっと引っ張ってます。うん、膝の、膝さっきの前は大丈夫です。前は大丈夫になりました。はい、ハッピーパッチは貼ってました。後ろで、まあ、また別ですよね。後ろ側というのは膀胱系ですから、今度は小指の方かもしれませんね。はい、ちょっとこっち足出してください。よいしょと。このハッピーパッチですね。痛みがありました。よしと。で、ハペパッチを1枚貼りました。ここに貼りましたけど、すぐ横に痛みがあるので絆創膏を半分切って、2個並べて貼ってみました。で、また正座してみて。さっきの膝の裏の痛みはどうなったかと教えてください。膝の痛みって今度ふくらはぎの方が降りた。ふくらはぎになりました。はい、また変わったわけですね。はい、ふくらはぎのどの辺です？上の方です。ああ、そうですか。またそれを見てみましょうかね。はいはい、よいしょ。大丈夫です。はい、あ、そこ痛いです。痛い。こっちは、はい、これは、いえ、違います。これは、いえ、あ、そこちょっと痛いです。これ痛い。はい、こっちはどうです？いや、あります。あ、じゃあさっきのこれですね。はい、これに、ハペパッチを1枚貼りましょう。この位置ですから。よいしょ。で、さっきふくらはぎが痛かったと。はい、さっきここを押さえてもここ痛みを感じなかったですよね。はい、はい、はい、どうぞ。はい、で、ふくらはぎの痛みはどうなったかをまた調べてみると。ないです。なくなりました。はいはい、だからこの痛みはリウマチの痛みではなかったということですよね。はいはい、これまで一緒にリウマチだと言われると大変なことになりますから。うん、今どこが辛いですか？ここがちょっと張ります。はんはんはん、外側、外側がね。はい、いいんです、いいんです。はい、次またやりましょうね。指一本ないですもんね。そうですね、今、足のこっち側に痛みを少し感じるっていうことですから、薬指のどれが痛いです？なんか全部痛いです。全部この辺が痛い。で、こう付け根をこっちの方、付け根は入れ、付け根は大丈夫。はい、でも指のこの辺が、はい、これですかね、この辺一番痛いとこ、一番痛いとこ、ここ、はいはい、じゃあここにこの位置ですね、これですね、これは分かりやすいですね。この位置にハッパッチをまた貼って、指はこのハペパッチの方がいいですもんね。あの鉛筆芯だと外れてまた刺さると痛いですね。よし、でハペパッチ貼りました。はい、どうぞ、また正座してみてください。今度は外側の痛みがどうなったかと。上がってきました。上がってきました。はいはい、だから今の治療が良くなりました。でもこれは良くなりました。はい、はい、膝のもうちょっとそっち、もうちょっと、もうちょっと今やった薬指の単形側になんかまだトラブルがあるんでしょうね。もしくはこれはここまでにして整形手術をやった方がいいのかもしれません。大丈夫です。膝の他のところは大丈夫です。はい、おうおう、揺れます。あ、お尻がもうしっかり体重が乗ってますか？はい、乗ってます。あ、よかったですね。はいはい、